自民は400万人の在留外国人は移民じゃないというスタンスですよね。つまり在留外国人は高い位置でも増える。いや、聞いてる限り減らす気なさそうっすよね。表向き移民禁止って言ってるけど、実際じゃあ具体的なアクションをするかっていうと、あんまりその話してないんですよね。靖国も参拝するって言ってしないとかっていうのもあったりするので、自民党の総裁というのは、主張があったとしても、総裁になる段階で、自民党の人たちの思惑の通りに動く傀儡ということしかできないというのが構造問題だよねっていうのが僕、石破さんの時に言ったんですけど、石破さんってドイツ労働ドイツ賃金やるとか言ってたんですけど、結局やりませんでしたっていうのがあって、なので高市さんがなろうと小泉さんがなろうと、自民党の昔ながらのやり方で昔ながらの政策を続けるというのは多分変わらないのではないかっていうのが一応僕の案で、石破さんの時もそうなっちゃって、高市さんの時は変わるのかなと思ったんですけど、やっぱり僕別に靖国参拝してほしいと思ってないんですよ。思ってないんですけど、ただ右側の人に支持されていて、総理大臣になったとしても淡々と靖国参拝続けますっていうのを総裁選出る前からずっと何年も言ってたんですよね。でも結局靖国参拝しませんとかっていうので考えると、自民党というのはもう構造としてそういうもので、各々の総裁候補が主張したことがやれるという構造ではない。で、結局麻生さんが支援したからなんですけど、麻生さんが支援したと言われてても、茂木さんの派閥だったり、小林さんの派閥だったり、麻生さんの派閥だったりが支援したということになるので、論功交渉的に麻生派の派閥が多いよねとか、幹事長代行は元安倍派で裏金議員だったり、統一教会と仲のいい萩生田さんだったりっていうのを考えると、統一教会って天皇を謝らせるとか、韓国に呼んで謝らせるとかって言っている団体なんですよ。で、そもそも右側の保守の人たちって、本来統一教会って日本のお金を韓国の宗教団体が奪って送金して苦労してる人を増やしてるっていう、日本にとって悪であるとなるはずなんですけど、ならないんですよ。ここら辺がやっぱね、哲学とか正義とかより実利を選んでしまうっていうのがあって、実利とは何ぞやっていうと、政治家は当選したいっていうね。なので、そういうところを考えると、哲学というのはそこまで強さを持たないというのが日本の構造なのかなっていう。今回の主犯指名に関して積極で、ひろきさんは支持者に不誠実なムーブをした等はあったと思いますか？いや、まだだって何も起きてないでしょ。ブラフで言っているとか、の可能性もあるので、主犯指名で誰がどこに主犯指名するかが出るまでは、不誠実なのか誠実なのか分かんないんですよ。なので維新は自民党と組むぜって言っといて、やっぱ組みませんもあるし、国民民主党としても立憲とは組めないって言ってて、やっぱ組みますになるかもしれないし、そこはもう主犯指名になるまで、誠実なのか不誠実なのか、本気で言ってるのか、ブラフで言ってるのか分からないというポジションでさえ。高市氏が首相になっても、女性の権利拡大は望みにくく、旧統一教会や成長の良い原料とする日本会議などの宗教派との関係、N 国賛成等連携の動きからも、社会がより保守的に傾く懸念が。欧州でも保守系女性首相が福祉削減や中絶権限を進めたりがあり、現役世代の女性には厳しい時代だったのかも。それでも女性が総理になる意義は大きく、次世代のための一歩。どうかひろきさん、皆さんもこの際、現役女性を伝えてください。まず1点事実でいくと違う点があるんですけど、高市さんが首相になると N 国わかんないですけど、参政党は支持が下がります。で、これがなんでこう言ってるかというと、下がったからです。高市さんが総裁選で勝った後の政党別支持率っていうのがあって、日本保守党と参政党ってね、1% ずつぐらい下がってるんですよ。自民党というのが岸田政権の時に割と左側に行ったよねと。石破さんもどちらかというとリベラル寄りだよねっていうのがあって、なので、もともと自民党を支持してた人たちが、もう自民党はリベラル色が強いから、これは押せないよね。なので、保守で押したいと思ってた子に、日本保守党、参政党っていうのが来たので、じゃあ押しますって言ってたんですけど、高市さんに戻ったから、高市さんならいいじゃん。俺ら保守だから高市さん持つよっていうので、なので、保守勢力っていうのは、右翼票はね、高市さんに戻ったんですよ。ということで、日本保守党と参政党を支持した人は自民党支持に戻ったので、なので国民民主党とか支持が上がって、で自民党も支持が上がって、日本保守党と参政党は今支持が下がってます。右翼に傾くとかいうわけではなくて、右翼の人数というのは決まっていて、その人数がどこに分散するかという話なんですよ。なので、もともと自民党にいた人たちが、日本保守党だと今3人ぐらいか、政治家。
で、参政党が参議院で増えたけど、17人とかだっけ？それぐらいが多分、ガチ右系の人たちで投票した人たち。あと一部が自民党にいて、この17人分の人数が多分自民党にある程度戻って、何人かは日本保守党とか参政党にも残り続けると思うんですけど、ただ基本的にはそのガチ保守の思想のある人が増えたのではなく、ガチ保守の思想の人たちの投票先がどこなのかというのを移動してるだけなので、より保守に傾くかというと、そうではないというのが一応その政党支持率のデータを見ると分かっていることです。はい。ほぼ女性初の総理誕生で、小池都知事はどんな支持率でしょう。なんかさ、僕その、女性活躍しないの良くないよね。ジェンダーギャップなんたら問題というのは、女性が女性に投票しないからですよっていうのを結構昔からずっと言ってたと思うんですよ。今回、女性の総理大臣、女性の自民党総裁が生まれたじゃないですか。したら、女性は、やったね、ガラスの壁が壊れたよね、よかったよねってなるべきじゃないですか。女性でも自民党総裁、総理大臣になれるっていうのは、若い女の子たちとかにも夢がある話なのに、あれはいいニュースだと思わないとか言っちゃう上野千鶴子さんっていう方、歴史上全く男性しかいなかった総理大臣、自民党総裁という子に女性がなったわけだから、どんなクソ野郎だったとしても、それはいいニュースだよね。今後も女性が活躍できる社会がいいですよねって言わなきゃいけないのにね、言わないんだよね。ほんとね、女の人って女の足引っ張るの大好きだよね。男の人ってさ、アホだからさ、男応援するわとかなるんだけどさ、女の人ってほんと女の人の足引っ張るんだよね。小池さんもまだコメントしてないんじゃない？日本保守党の有本さんの演説の時にたまたまなんかその高市さんが受かったんですよみたいなので、有本さんしどろもどろになるみたいな。いやいや、素直に褒めろよ。やっぱね、なんかね、女の人はね、女の人がこう上に上がっていくのをね、良しとしないというのがあるのが、フェミニスト的な人とかそういうポジションのある女の人っていうのが増えれば増えるほど女の人って大変だよねっていうね。みんな正直なんでしょうね。自分の感情と社会の構造としてどちらが必要かって話だと思うんですよ。社会の構造として歴史上女の人が総理大臣になったことがありませんっていう国と、女の人も総理大臣になったことありますよっていう国だったら、若い女の子が、じゃあ私も総理大臣目指そうって言って、めちゃくちゃ頑張るとかもあるじゃないですか。でも、どう頑張ったって、総理大臣になれないよ。だって一人もいないんだからっていう国とさ、どっちがいいって話や。それは女性が総理大臣になる国の方がいいでしょっていう構造論で考えれば、答えは明らかなんだけど、その構造としての話より、高市さんが嫌いっていう感情が優先しちゃうんだと思うんだよね。構造として正しくても感情として受け入れられないっていうのを結構ね、会社員はよく受け入れてくるんですよ。会社ってやっぱり理不尽なこと必ずあるからさ。利益を出すというのが目的だから、社長がキャバクラ嬢とかを秘書とかにしてても、言うてもうちの社長がいなかったらこの会社回んねえよなとか、営業部長とかが物ちょろまかしたりしても、言うてもこの人がいなかったらこの会社回んねえよなとかで、仕方なく受け入れるとかがあるわけですよ。理不尽で自分は好きじゃなかったとしても、でもこの目的を達成するためだったらしょうがないよねっていう、やっぱ受け入れはあるはずなんですよ。社会に出るとね。この人社会出てないんだと思うんだよね。僕の知る限り気づいてない人もいますよ。多かれ少なかれね、上の方の人は大体やらかしてますよ。わかんないようにやってるけどね。上の方に行ってない人とか下っ端の人とかだと、上の方がどういうちょろまかしとかせこいことやってるかは知らないから、うちの会社はそんなこと絶対ないみたいな言ってると思うんだけど、大体どの会社でもありますよ、そういうちょろまかしは。接待費ってなんで存在するんだと思う？僕ね、自分の会社でね、接待費って生まれたこの方1円も使ったことないんですよ。だってキャバクラとか行かないもん。使う必要なくない？仮にじゃあ僕がさ、個人で風俗行くんだとしたら、それは会社の費用と関係ないじゃん。僕が風俗に行ったおかげでうちの会社の売り上げが上がりましたとか、もう意味がわかんないじゃん。でも残念ながら多くの会社はね、接待費というね、枠があって、で、そこの枠をね、使うんですよ。風俗とかキャバクラに行って、なんかそれがこう、営業に役に立つんですみたいなこと言ってるんだけど、本当に役に立ってる証明はどうするんですかとか、どういう形で会社のメリットがあるんですかとか、じゃあそのお店をなぜ選んだんですかっていうところが、やっぱり説明できないから、接待費というところで、ふわっと出しちゃうんだよね。ヘルクさんは少子化を止めるために、女性も男性並みにバリバリ働きやすい環境づくりをするか、手当を充実させて家で子供されるのどちらがいいと思いますか？手当を充実させて家で子供を育てる派です。結局日本の子供の学歴って母親の学歴と相関がめちゃくちゃ高いんですよ。で、これね、父親との相関はそこまで高くないですよ。父親が大学卒業、母親が大学卒業、子供大学卒業する確率高い。
父親は大学卒業、母親高卒。子供ね、結構高卒になるんですよ。これがなんでかっていうと、日本の場合は、父親は家庭に関与しない。母親が教えるんですよ。母親が、高卒で別にいいよね。高卒でも人生楽しいよねって教えると、あ、高卒でもいいんだって子供が思っちゃうんですよ。しかも、母親は大学の勉強の仕方、受験の仕方を知らないので、教えられないんですよ。なので、大学行きたいって言ってもどうしていいか分かんない。受験の勉強とか聞かれても分かんないってなっちゃうんですよ。女性というか誰かが家にいて、ちゃんと教育をしてあげればいいんですよ。母親が高卒でも予備校とかに、ね、行くとか、家庭教師の人にこういう勉強した方がいいねって教わって、親が分かんなくてもいいんですよ。ただ、勉強する習慣を子供につける。分からないことがあったら、こうやって調べるといいよね。それは塾でも家庭教師でもいいんだけど、っていうので、自分が分からなかったことでも、子供にちゃんと分かるように勉強してもらうというのは、母親が横にいれば可能なんですよ。でもこれ、親横にいないと無理ですよ。エジソンを育てた母ちゃんがね、エジソンより賢いのかっていうと、そうでもなくて、エジソンが勉強しようと思う何かを覚えようとするときに、それのサポートを母ちゃんがしたって話で。確かエジソン最初自閉症だと思われたんじゃなかったっけ？あれ、アインシュタインだっけ？最初自閉症だと思われたの。もともと自閉症な気もするけど。はい。ご視聴ありがとうございます。今回の動画はこちらからの切り抜きになります。ひろゆき LINE スタンプ好評発売中です。概要欄に購入リンクがあるので、そちらから購入できます。よろしくお願いします。